今回はですね、冷蔵庫の余り物、パンチェッタ仕込んでたんですけど、それがちょっと冷凍庫に余ってるので、今回それ使って冷蔵庫の余り物で豚汁作っていきたいと思います。じゃあ作っていきます。冷蔵庫は余ってるんで、これ玉ねぎスライスしてたので、あとニラと白菜と人参、あとこれが作り置きしておいたパンチェッタですね。冷凍させておいたのが結構日持ちしてると思います。パンチェッタ作ってるレシピブログの方にも載せてあるんで、よかったら見てみてください。では作っていきます。